Video Diary, May the 26th, 2021 by Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan. ビデオ日誌2021年5月26日、林博です。こんにちは。今日はですね、秘密の暴露についてもう一度考え直してみたいと思います。秘密ということはその人自身、その人しか知らない事実、あるいは知り得ない事実ということになるわけですね。その秘密を暴露する。その暴露した事実が真実であったら、その人の言ったことは真実であったということになるわけですね。それを秘密の暴露というわけですけども、2段階ありますね。まずその人自身しか知らない、知れない事実があると。でそれを外に向かって公にしたと。これが秘密の暴露の必要条件ですよね。じゃあ十分条件も必要なんですよね。じゃあ何かと言いますと、そうして話した秘密が、その後、誰かによって追認された、あるいは証明された、というこの2段階を経て初めて秘密の暴露というのが完成するわけです。つまりその秘密は真実であったということが証明されるということになるわけですね。一つの例として、ちょっと難しい話になりますけども、ミケランジェロが描いた、その、カッシノの戦いの絵をテーマにして考えてみたいと思いますけども、今ご覧いただいているのが、ミケランジェロが描いたカッシノの戦いの絵です。で、この中には、イエスと、そして18人の弟子が含まれています。その18人の中には、実はイナンナ・マリアも含まれているんですね。ここが大変興味深いことです。そして、あと2人、一人は女性器がしっかりと書き込んであります。で、もう一人は大きな乳房を持った人が一人書き込んであります。で、3人の女性がいるわけです。そして、あと、15人の人たちが描かれているわけですけども、その中の一人は水の中から手を出してますね。つまり私はその人物は裏切り者のユダと考えていますけども、ともかくもシャマーシュイエスとイナナマリアが描かれている。ちょっと話それますけども、どうしてこのカッシノの戦いの右下にはシャマーシュイエスが描かれていて、そして中央よりやや左ですね、ここに描かれて、この人物がどうしてイナナマリアかと言いますと、それはその謎を解く鍵をですね、ミケランジェロの弟子と言われているアゴスティノ・ベネチアーノが残してくれました。アゴスティノ・ベネチアーノはですね、一枚のスケッチ画を描くんですけども、その絵の中に、このイナンナ・マリアと同じ人物を一方に描き、他方にこの、シャマーシーエスと私が言っているこの人物と同じ人物を描いてですね、そして数字を書いています。なんて書いてある、1502と書いてあるんですよね。1502。すなわち、15は、15は、イナンナマリアの神聖数です。02。反対に見ますと20ですよね。これはユダヤ語ではですね、右左、順に読んでいく習わしになってましたから、どちらか、右から読んでも左から読んでもいいってわけですから、02は20と読みます。そうしますと、シャマーシュの神聖数ということになるわけです。つまり、カッシュの戦いの中に書かれているのはですね、イナンナマリアと、そしてシャマーシュイエスということになるわけです。そして、イナンナマリアも含めて、あと、そのシャマーシュイエスの18人の弟子が書かれている。そしてその中には、女性の、女性がですね、2人いるということですよね。で、こうした事実を発見してきたわけです。そうしましたらね、ポルトガル在住の私の協力者の方からですね、グノシス教団の信者の方ですけども、ピスティス・ソフィアの、存在というものを教えてくださいました。ピスティス・ソフィアというのはグノシスのですね、聖典バイブルになっているわけですけども、そのバイブルの中には、今私が発見した事実と同じことが書いてあったわけです。つまり、イエスには18人の弟子がいた。その中には3人の女性信者がいたというような記述が書いてあったんですね。その聖典というのは、そのダ・ヴィンチ、ミケランジェロがですね、このカシノ戦いに、それからこれはミケランジェロがコミッションを受けるわけですね。書いてくれという依頼を受けるんですけども、同時に、ダ・ヴィンチも、ソデリニですね、当時のステートマン、政治家のソデリニ、真剣戦闘宮殿の壁画を飾るようにということで、その絵の壁画を描く依頼を受けているわけです。で、ミケランジェロはカシナの戦いの絵を描いてくれ。ダ・ヴィンチはアンニャルの戦いの絵を描いてくれということで、1500年以後ですからね、まだ2人生きている時なんですけども、その時にコミッションされて、ミケランジェロはカシナの絵の戦いを描くんですけども、2人とも、実際には壁画は書いていませんね。書けるはずもないわけです。ミケランジェロもダ・ヴィンチもね、その上の神の操り人形芸術家でしたからね、その2人がね、背中合わせに、
両側のね、壁に別々の絵を描くなどということはありえなかったんだろうと思いますけど、まあ、それは今日のテーマじゃありませんので、これ置いておいて、要するに、こうしてカシラの戦いの絵ができて、その中に、ミケランジェロは、イエスと18人の弟子を描いたわけです。そしてその中には、まあ、私は少なくとも3人の女性ですよね。いわゆるイナンナ・マリア。聖母マリアですね。私たち聖母マリアと呼んでいるマリアと、それから女性器の持った人と、それから胸を持った人と2人、ですから計3人の人が描いてあるわけです。まあ、ですから、まあその時、まあそれで終わったんですけども、その後ね、ポルトガル在住のその方からですね、連絡いただきまして、ピスティス・ソフィアの話を教えていただきました。そして、実はね、ピスティス・ソフィア、すなわち、グノーシス教団の方ではね、あなたの言ってることはすでに知っていましたよ、まあ、ことを書いてきてくださったわけです。というのは、どういうことかというと、イエスには18人の弟子がいて、その中には女性信者も3人含まれていたというようなことが書いてある。ってわけなんですよね。まあ、ビンゴということになるわけですけども、私はだけど別にね、グノーシス教団の話を知ってて、この中には18人の弟子がいるって発表したわけじゃないんですけどもね。まあ一つ、どこかで自分自身に穴があるとするならば、私自身がですね、ピスティス・ソフィアの聖書の内容を知っていて、それに合わせて、まあミケランジェロの歌詞の戦いの絵をですね、解釈したというふうにも取られかねませんけどもね。まあそういうふうに考えられても仕方ない部分もありますけども、まあ実際私はそんなことしませんけどもね。この歌詞の戦いについては、もう2012年から13年にかけて謎を解いてましたからね。ですから、まあ、それはないとしてもですよ。まあ、あったとしてもどうしてもいいです、そのことは。ね。要するに、ここに一つの秘密の暴露がある。私のことはどうでもいいわけです。つまりどういうことかというとですね、ミケランジェロはこのカシの戦いの絵を通して、イエスと18人の弟子を描いていた。これが16世紀ですね。1500年ちょっと経ってからですからね。いわゆるまあ先ほど言いましたように、ソデリニっていうね、フィレンツェでも大変有力な政治家が、そのミケランジェロとダヴィンチに、チンケンセント宮殿の壁画の、まあ、制作依頼をするわけですからね。それが16世紀ですよね。がしかし、その時に、ミケランジェロは、その時にイエスに18人の弟子がいたなどということは知る由もなかったんですよね。というのは、当時も、そして今もそうですけども、イエスには12人の弟子がいるというのは常識になってましたからね。今でもそうでしょ。イエスといえば12人の弟子ってことになってるわけですけどもね。まあ、ちょっと話それますけども、どうしてカトリックが12人の弟子にこだわったかというと、それはミトラ教の12使徒、もっと言えばね、12キューズ、いわゆるゾーディアックですよね。12キューズにこだわったからというのは私は考えています。ともかくも、実際には12人じゃなくて18人だったということを、ミケランジェロはこのカシノネの戦いの中に書き込んだということになるわけです。それは16世紀ですよね。1500年代ですね。の初めです。まあ、つまりミケランジェロ自身が知る由もなかった事実をですね、この絵の中に書き込んだ。まあ、書き込んだ人は誰かというと、当然その上の神ということになるわけですよね。ミケランジェロそんなこと知るはずもなかったと思いますよ。また知らなかった、まあ知らなくて当然ですけどもね。つまり神はそこでですね、秘密の暴露をしたわけです。ここが重要ですね。神自身が秘密の暴露をしたわけです。いいですか？そして、その後、ピスティス・ソフィアが見つかって、そしてグノシス教団の、まあ、聖典になるんですけども、その中に、イエスには18人の弟子がいて、そして女性信者もいたという話が出てくるわけです。ここで秘密の暴露の次の、いわゆる十分条件が完成するということなんです。そうでしょ？つまり、これは大変重要な意味を持つわけですよ。というのは、このカシの戦いを書いたのは誰かということまで証明してしまうわけです。つまり、ミケランジェロがこの絵を描いたときにはですね、ここには、イエスと18人の弟子が書いてあるということは誰も知らなかったんですよね。それを発見したのは2012年以後の私、林博ですから。ですから誰も知らなかった。すなわち、ここで神はこの絵はですね、神によって描かれたということを自ら、いわゆる証拠を残したわけです。この絵を公開することによって、神自身が、まあその時はね、神自身しか知らない事実を、この絵を通して神は私たち人間に教えたということになるわけですよね。そして、その事実が、それから100年以上も経ってからですね、まあ見つかったピスティス・ソフィアという聖書の中で、次にまた暴露するわけです。
つまりそこで必要十分条件が成り立つわけです。それだけでは成り立たないわけですよね。で、さらに2012年以後にですね、私、林芳が今度は、物的証拠を添えてね、絵画っていうのは物的証拠なんですよ。どなたかね、絵なんてものは証拠にならないなんてね、とんちんかなこと言っておられましたけども、これ立派な物的証拠なんですよ。その物的証拠を私は分析して、実はこのカシナの戦いの中には、18イエスとシャマーシエスと18人の弟子が描かれている。その中にはイナンナ・マリアもいるんだってこと、マリアイコールイナンナってことなんです。イナンナイコールマリア、マリアイコールイナンナっていうのは、ダ・ヴィンチがね、東方三博士の礼拝の絵の中にその証拠を残してくれましたね。東方三博士の礼拝の絵はですね、中央に聖母マリアを描いて赤顔を抱く。一般にはイエスと言われてますけど、イナンナ・マリアを描いて、聖母マリアを描いて、そしてその絵の背景にはですね、逆さ文字で131という数字を、シャマーシエス、ごめんなさい、会員キリストですけどね、は書き込んでくれたわけです。すなわち、131というのはですね、ユダヤのゲマトリアによればですね、イナンナを意味するわけです。そのような形で、同じように、16世紀のね、誰かといえば、会員キリストってことになるわけですけどね。話はね、今日初めて聞いてくださる方にとっては、どうして会員キリストだなんて言われそうですけどもね。ちょっとそこは今日はね、今日のポイントじゃありませんから、結論的に言いますと、あの絵を描いたのは会員キリストであるということですよね。そしてそれをやっぱり同じように、当時誰も知る由もなかった事実。ミケランジェロはもちろん知ることもないし、一般世間でも、その当時の常識としては、誰も知ることもなかった事実を、この世の中に、隠し込んでおいて、それを暴露したわけです。しかしそれでは秘密の暴露の完成にならないわけです。そして、それから100年も経ってから、ピスティス・ソフィアという、古典的な聖書が見つかるわけですよね。グノシス兄弟の間から。そしてそれには、イエスと18人の弟子がいて、その中には女性信者も含まれていたという話も出てくるわけです。そして、イエスには18人の弟子がいたということをですね、2012年以後の私、林芳がこのカシナの戦いの絵を通して証明したわけです。こうして秘密の暴露が完成したということになるわけです。いいですか？これが重要なんです。もっとわかりやすい例で話しますね。これちょっと大変難しい話ですからね。例えばね、今この巷世間ではですね、どこかうさんくさい、どこかインチキ臭い、どこか嘘っぽい、どこか妄想っぽい話ならゴロゴロしてますよね。よくある例がですね、例えば、X 氏はですね、霊能者であり、その霊を呼び込む力があるんだと。そういう能力を持っていらっしゃる方だそうです。そういう方がですね、例えばこれ架空の人ですよ。架空の人なんですけども、そういう X 氏っていうのはいたとしますよね。で、その人がですね、むにゃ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 ってやるとですね、今から300年前の偉人の霊が乗り移ってくるわけですよ。そしてその方がですね、X 氏がですね、300年前の偉人の、なりきってって言いますかね、なってですね、そしていろいろと、霊の言葉を、伝えるというわけですよね。そういう話はよく皆さんもお聞きになりますよね。で、むにゃむにゃ、こうだ、私はこうだ、こうだから、こうだって言って、いろいろ話しますよね。で、そこで私たちその話が真実かどうか、あるいはもっと言うとその X 氏がですね、本当に真実の霊能者であり、過去のね、そういう霊をね、呼び込んで、そしてそれを言葉にすることができる、能力のある方かどうかということを判断するためにはですね、秘密の暴露が必要だということです。どういうことかというとですね、その300年前のその霊を呼び込んだと。そしてその人がですね、すっかりその300年前の偉人になりきって話をし始めたと。その話の中に、つまりはその霊しか、300年前の人しか知れなかった事実が含まれているかどうかということなんですよ。それはもう歴史にも載ってない。書物にも載ってない。誰も追求したこともない。誰も知らなかったような事実をですね、その、300年前の霊となって話す人の言葉の中に含まれているかどうかということなんですよね。例えばですよ。私は、どこどこの山の岩のふもとに金貨20枚を埋めておいたとかってね、そのね、300年前のその偉人が、その300枚のね、金貨をね、その近くの、木のね、岩の下に埋めておいたって言ったら、それは秘密の暴露になるんですよ。わかりますか？いいですね。おお、そうか。ってことで、その霊能者がそういうふうに喋ったと。で、ほーってみんな聞きますよね。そして、じゃあ、行ってみて、どこどこのね、
木の下にある岩を探してみよう。行ってみたら大きな木がありましてね、300年以上も経ってますからね、樹齢ね。ですからその下に大きな岩があってね、まあね、霊能者の言った X 氏が言った通りに、まあ本当にその木があった、岩があった。そして、その X 氏が言うにはね、霊能者の X 氏が言うにはですね、300年前の偉人の言葉として、その中に金貨20枚を隠したと言ったけども、本当かなって言ってね、そこを掘ってみたんですよ。ね。そうしたら、その岩の下からですね、本当に300年以上も前のね、金貨が20枚、ゾロゾロゾロっと出てきたと。ここで初めて秘密の暴露が完成するわけです。これが秘密の暴露なんですよね。もしそれがあるならば、じゃあその人は本物の霊能者ということになるわけです。しかしごめんなさいね。ちょっと疑っていけばですね、ひょっとしたらその霊能者なる人物がですね、あらかじめね、古い金貨をね、20枚そこに埋めといた可能性もないわけじゃないんですよね。そういうインチキ霊能者っていうのもいますよね。今までない、もうほとんどがみんなそうだったんですけども、そういう感じで、インチキをする人も多いわけですよね。だから金貨20枚とちょっと足りないからね、300枚にしておきましょうかね。はい。300枚がゾロゾロと出てきたと。あ、本当だったってことでね。その代わりその霊能者の方はその所有権を失うわけですけどもね、別にその人の所有権があるわけじゃありませんからね。要するに、遺失物、何でもいいですよ。難しい話はね。とにかく300枚、20枚でいいんですけどもね、出てきたとしたら、そこで初めて秘密の暴露が完成するということです。重要なポイントをもう一回整理していきますね。秘密の暴露という時には2段階が必要だということです。2ステップ。まずその人自身しか知れない事実。あるいは、知れない。いわゆる秘密があるということですね。それを暴露する。つまり、公開する。皆の目に留まるところにそれを公開するということですね。これが必要十分条件の必要条件になるわけです。これはワンステップです。次にその秘密がですね、後でですよ。先ダメですよ、そんなことはね。後で、全く別のところで証明されたと。これが秘密の暴露が完成するための十分条件なんです。この二つがあって、初めてその霊能者が本物である。いわゆる本当に今から300年前の霊を呼び込んだんだという、その秘密の暴露の完成がそれになされるイコール、その霊能者は本物であるという証明になるわけです。ところが一般的に言うと、霊能者っていう方はですね、どこかでも誰かが話をですね、あっちこっちから集めてきてですね、そして自分流に自己流に解釈してですね、あとは妄想とね、空想だけでぐちゃぐちゃにしてですね、そしてその人のなりきったような言葉で話すっていうのが、大体は今のね、ありきたりの霊能者のインチキ作法ですけどもね。要するにそういうことが多いということです。要するに、それが分かりやすい例として皆さんにね、秘密の暴露ってことになるわけですけどもね。ですからそういった話をお聞きになられましたらね、要するにポイントは秘密の暴露があるかどうかということなんです。例えばね、私は UFO に乗せてもらったとか、宇宙人に会ったという人はいくらでもいます。本当にいるんですよ。いますけども、その時に、あれこれ、その様子を話してくれますよね。その時に、まだ人間が知らなかったような事実をその人が話したかどうかということなんです。これが第一の条件ですよね。必要条件です。ね。そしてそれまで誰も思いもつかなかったような事実をその人が話しているかどうか、あるいはその人しか知れなかった事実を話しているかどうかということが、これが秘密の暴露の第一条件なんです。そして、その第二条件はですね、しばらくしていろいろあれこれ調べてみたら、他の事実によって補強されてきたと。あるいは同じような事実が後から出てきたと。あるいは、なるほど調べてみたら、そういうことも本当にあったんだということが、次々と証明されていくわけですね。それは一つよりも二つのがいい。二つよりも複数のがいいわけですけどもね。要するにそうしたその証拠方を見てみますか。補強がね、できて初めて、先ほど言いました、十分条件が満たされるということですよね。そして初めて、その話した人の話は本当だった。本当にこの人は UFO に乗せてもらったんだな。例えば分かりやすいで言うとね、例えば UFO に乗せてもらったっていう人はいますよね。で、その時に、中にはですね、私は九州一周をしてもらったとか、北海道一周してもらったとかって、それは言いますよね。しかし、どうなんでしょうね。空から地形見ただけで、ここが九州だ、北海道なんてわかるはずはないんですよね。ですから、そこで乗せてくれたね、エイリアンがですね、ここは九州ですよ。
と言ったかどうかという問題もありますけど、まあ、それはね、さてに、横に置いといてですね、そしてある場所へ来たらね、どこかの牧場の名前があったと。ね。何々牧場と書いてあったと。おお、あそこにあるの何々牧場か。そしたら、その牧場の横にね、新築の赤いね、まあ、例えば、家があってね、その前には2頭の馬が、いたと。まあ、そういう話が、その人の口から出てきたとしますね。例えば、私は UFO に乗せてもらって、下を見るとね、何々牧場という牧場の上を飛んでたと。ね。そしてその横には赤い屋根の家があって、そして馬がね、2頭、なんかね、草をはんでたと。まあ、そういうような話をね、その人が見た雰囲気を話したと。そして帰ってきて、私ね、UFO に乗せてもらったのよって話をするわけですよね。もらったんだって話をするわけですよね。そういった話を聞くとですね、どこか何々牧場、そう、牧場の名前、ランチに書いてあったから、私はその名前読んだんだよって。そしたらね、例えば、若葉牧場と書いてあったと。まあ、本当になったらごめんなさいね、それね。若葉牧場という名前が書いてあったと。そしてその横に赤い家があって、馬が2頭いたよって話を誰かに話したとしますよね。それが秘密の暴露の第一ステップなんですよ。ところがって言いますかね。そして、本当と言って、その牧場をね、ネットかなんかで調べたら本当にあったと。それが九州のある、阿蘇山の近くのね、牧場にそういう牧場があると。それが分かったと。そこで、その人がですね、別の人が行ってみたと。そしたら、若葉牧場という名前が書いてあったと。入り口のところにね。そして、本当に赤い屋根の家があったと。そしてその家の人のところ来てね、何月何日、今から例えば1週間前のことなんですけども、あなたの家の前に2頭の馬がいたという、ことを言う人がいたんだけども、あなたの家には2頭の馬がいますかって聞いたら、その家の人がですね、牧場の人が、うちには2頭の馬はいませんけども、そういえばあの日ね、隣の牧場から、夫婦が2人ね、馬に乗って私の家に遊びに来ましたと。その時にその馬をね、私の家の前に止めておきましたよって話をすればですね、ここで初めて秘密の暴露が完成するわけですよ。そしてその人がですね、その人の UFO に乗せてもらったという人のところに行ってね、あなたが言ったこと本当でしたよと。本当にね、私ね、九州のね、若葉牧場に行ってみて調べてみたら、その日ね、その赤い屋根の家の前に2頭の馬を繋いであったと。あなたの言ったこと本当ですよ。ってことは、その人がですね、UFO に乗せてもらったという話が本当だったということになるわけです。ところが得てしてね、多くのですね、いろんな証言の人を聞きましたけども、例えばアブダクトを受けたとかね、あるいはその UFO に乗せてもらったとか、エイリアンに会ったという話を聞いてもですね、どこかですよ。誰かがいつか話した話を、あちこちから少しずつ取ってね、で、くっと固めてね、それに自己流妄想的な解釈を加えて、そして話すというケースが多いですね。ですからそれはまだ秘密の暴露にはなってない。嘘だとは断言できませんけども、しかし次のステップ、本当かどうかということを判断するための次のステップへと話を進めることはできないということなんですよね。それがですからその段階で止めてですね、ひょっとしたら違うんじゃないのかなと言ってもですね、こういう話っていうのはその人に向かってね、面と言えるような話はありませんから、自分の中でグッと抑えるわけですけどもね。そういう秘密の暴露があれば、その話は本当だってことになるのではないでしょうか。ただしね、そういうことをあらかじめ調べてね、そういう秘密の暴露っぽい話をして、自分を信用させて、そして自分の自己利益の追求のためにね、いわゆる他人の善良なる純朴な心を利用するというケースもありますからね、そこは皆さんご注意くださいね。そういう人も今から20年近く前にいましたね。いわゆるその人の家族の人にね、あらかじめあちこちを回らせて、資料を集めさせておいてね、そしてそれを、持ってきて、そしていろんな相談人が来るとね、むにゃむにゃむにゃ、あなたの過去昔は、何々村の、BBC だなんてやるわけですよね。ほんとその話を聞いた人が、ははーと言って、頭を下げる。そこで秘密の暴露の必要条件が揃うわけです。そしてその人が本当にその場所へ行ってね、調べてみたら、本当に昔そういう人が住んでた。ってことで、十分条件がね、完成して、いわゆる秘密の暴露がなされたってことで、うわー、あの霊能者の方は本物だったーって言ってね、驚いて、はい。っていう形で、そしてまた、お布施ね、あるいは何かを持って挨拶に行くってことになるわけですけどもね。
それで、その霊能者なる方はですね、私服を肥やすということになるわけですけどもね、そういうケース本当に、出てますからね、ネットの方にきちんと報告されてますから、またご覧になってください。そういうインチキ商法も多々あった。そして現在の今も多々あるということではないでしょうか。で、話を戻しますとね、ちょっときな臭い、なんか際どい話をしましたけどもね、要するにそういった話を聞かれましたらね、秘密の暴露があるかどうかということなんですよね。そして、その人が言ったことをですね、調べてみたら、本当だったということがあるかどうかということをですね、皆さん自身が自分で調べるということですね。ここが重要ですよ。自分で考えて自分で判断するということです。そして、あとはですね、そこで収めていけばいいわけですけどもね。要するに、秘密の暴露ということになるわけですけども、話を戻しますとね、今から500年前にミケランジェロは、その当時、誰も知らなかった事実というものをですね、このカシの根の戦いの中に隠し込んだわけです。誰も知らなかった。当時の常識からしてもありえない話なんですよね。そういう話をカシの根の戦いの中に書き込んだ。絵として書き込んだ。すなわち、絵画という、古今東西を問わず、いわゆる時空を超えた言語で書いたわけです。そしてそれをですね、現代に、伝えているわけですよね。ところが、その事実を追認する事実がですね、例えば、ピスティス・ソフィアという聖書の中に記述として残っていた。ここで、一応、だけども、ミケランジェロの話を聞いて、ピスティス・ソフィアと直接つなげることはできませんけどもね、こうした事実が出てくるわけです。そして500年後にですね、私のような、大変好奇心の旺盛な人間が現れてですね、そしてピスティス・ソフィアの内容と、それから今から500年前に書かれたカシの戦いの絵をつなげてしまったんですよね。点と線、点をですね、線でつなげた。そしてここで初めて秘密の暴露の必要十分条件の十分条件が揃ったということなんです。すなわち、いわゆる秘密の暴露がですね、2ステップを経て完成したということになるイコール、これが結論ということになりますがね、ミケランジェロの描いたカシノの戦いの絵、それからダヴィンチの描いたアンギャルの戦いの絵もそうですけども、これは人間が描いたものではない。すなわち、そういうことを知り得るのはただ一人、神なんですよね。すなわち神が書いたという証拠そのものになっていくということになるわけです。そしてその神が書いたという、かもしれないという段階では、必要条件ですよね。その可能性はあるというのは必要条件ですけども、それから500年経って、それが繋がったということになりますと、ここで十分条件が完成するということになる。すなわち、500年前にミケランジェロ・ダ・ヴィンチを操っていたのは神である。人間じゃない。人間は知る由もないからね。そして、それが、それを発見したのは2012、3年ですけども、3、4年ですね、あれはね。に発見したわけですけどもね。カシラの戦いの中に書いてある775027という数字は極めて重要な数字なんですよ。つまり、あれこそがまさに神が、当時の神がですね、人間に、未来の人間、私たちのような未来の人間に残したメッセージということになるわけですけどもね。もっと言えば、神としての定義ということになるわけです。77。キリストは、50、聖書のビブリカルの27、カインですという。カインという神は大変な神ですよね。はい。そういうメッセージを残したという意味で、大変重要なメッセージを残したんですけど、そんなことは当時の人が知る由もなかったわけです。イエス・キリストというふうにつなげて考えてましたからね。ですから要するに、そうしたその秘密の十分条件を、そのカシノの戦いの世の中に残してくれた。そして、その100年以上も経ってからですね、あれね、ピスティス・ソフィアという、いわゆる聖書が、紀元前3世紀頃に200年代に書かれた聖書が見つかるわけ。その中に、この動画の中で、紹介してますように、イエスには、18人の弟子がいて、その中には、2人の女性信者もいた。マリアを含めると3人になりますけどもね、がいたということを書き込んであったわけです。そしてそれをですね、500年後の私が繋げたわけです。すなわちここで秘密の暴露が完成した。イコール、神自身しか知れなかったことを神自身が書いた。イコール、ミケランジェロ・ダ・ヴィンチの書いた、あるいは彫刻した作品というのは、ミケランジェロ・ダ・ヴィンチがという人間が書いたものではない、作ったものではないという、証明ができたということになるわけです。つまり、ここで秘密の暴露が完成したということになるわけ。つまり、本当だったということになるのではないでしょうか。UFO に乗せてもらった人がですね、赤い屋根の家の前には2頭の馬がいた。
調べてみたら本当にね、その日に限って、隣の牧場から二人のね、夫婦が馬に乗って遊びに来ていた。ここで秘密の暴露が完成するわけですよね。つまりその人は本当に UFO に乗せてもらっていたんだな、イコールその人の話は本当だったんだな、そして、UFO の存在は本当だったんだな、という話へとつながっていくわけです。つまりこうした話がですね、秘密の暴露がですね、そうしたどこかうさんくさい、インチ臭い、デタラメっぽいね、妄想っぽい、そういう人たちの口から出てきてるかどうかということがですね、つまりは、その人の言ってることが本当かどうかということを、嘘だとは断言できませんけれどもね、嘘だと考えていいわけですけどもね、そこまで言い切るのはまた次の問題ですからね、本当ではないということを、証明するのは意外と簡単なことなんですよ。はい。しかし、嘘だっていうことまで言い切ってしまうところまで証明するっていうことは、これは難しいですね。数学の問題と一緒ですよ。この問題を解きなさいっていうのは何とか解けるわけですけどもね、この問題は解けないということを証明しなさいと言われると、これは大変ですよ。同じようにね、要するに、本当ではないかもしれない。つまりその次のステップへさらに検証する価値があるかどうか、その必要があるかどうか、その手前で止まることは、そんなに難しいことじゃないんですよね。で、私の場合はそこで止めますけどもね。で、それ以上にその人の言ってることが嘘だっていうことを言うためには、その人のね、名誉の問題もありますしね。普通はしませんよね。普通はしない。いいですけどね。そういうことですから、その秘密の暴露があるかどうかということをですね、皆さん自身も、ある意味で警戒しながら、その向こうに、その秘密の暴露があるかということをね、考えながら聞くということが大切だということでね、その話をそこで止めて、そしてこのミケランジェロのね、いわゆるイエスと18人の弟子、まだ2、3日前にね、この動画発表したばかりですから、皆さん検索してくださればですね、まだって言いますか、YouTube ね、一回出しますとね、もう他のね、何万っていう動画とごちゃごちゃになってしまいますからね。ですから、探すの大変でしょうけども、イエスと18人の、林博士、イエスと18人の弟子で調べていただければ、すぐ出てくると思いますから、またご覧になってください。ということで今日はですね、秘密の暴露についてね、もう一度皆さんにね、考え直していただきたいなと思いましたので、この動画を作らせていただきました。今ちょうどこの人は女性器がここに描かれています。ね。ここに書いてある人はここに胸が大きいです。ではこれはこの人とこの人は女性なんですよね。で、この人は女性かどうかということですけども、これは男性ですね。このポーズが同じなのがリビアの巫女です。システィの礼拝堂の天井画にリビアの巫女って書いてあります。これ反転したのがリビアの巫女ですけど、リビアの巫女って女という字書いてありますけども、あの方は男性ですよ。だって乳首がないもん。乳首が男性の乳首であり、乳房がありませんからね。もしこれ女性だったらここに乳房がもう見えるはずですよ、この方ね。もうちょっと、だから見えないと思われるかもしれませんね。この角度だったらもうね、十分乳房が見えますからね。要するにこれは女性じゃないということです。で、この中には、ここに書かれているのがシャマー氏です。これがユダの手です。それで18人で、2人の女性信者。で、このマリアを見ると18人の弟子ということになって、ピスティソフェアの記述と内容が一致するということですね。そのグノーシスってなんだっていうのを思われるかもしれませんけども、ウォート・ディズニーもですね、グノーシス教団の幹部の信者、幹部そのものであったということは分かっています。その情報もね、ポルトガルの、私の協力者の方からですね、写真を送っていただきましたので、皆さんにね、すでにご覧いただけるようになっています。今日時間があればね、その動画をこの後流してもいいんですけども、もうそろそろね、今日の仕事を終えなければなりませんから、今日はここで失礼すると思いますけども、要するに、そういう形で、この絵はですね、今から500年前に神が秘密の暴露をした絵だということです。そしてこの絵の事実がですね、その後証明されていったということになりますから、いわゆるさっき言いました秘密の暴露の2ステップがそれで完成した。すなわち神は存在するということになってくるわけです。間違ってますか？理屈っぽい方はね、一生懸命考えて、自分で判断してください。では今日の、ビデオダイアリーこれで終わります。Bye.